皆さんこんにちは。茨城県の情報を盛りだくさんでお届けする週刊イバスタ。はい、まずはですね、オープニングトーク入るとこなんですけれども、ここでですね、早速あのコーナー行きたいと思います。マーゴンのおつかーい。じゃあマーゴンさん、マーゴンさん、はい、あれ早くないですか今日。何がですか、集合時間ですか。いや違う、コーナーに行くの早くないですか。いやいや、だって言ってたじゃないですか、あのつくばで、はい、一番いいと思うものを持ってこい、ね、もしくはそう連れてこいと、はい、連れてこいとは言われてないですけど、今日あれセットもないですよ。セットもない。あ、私どかしました。勝手に、はい、勝手に、そうです、はい、あれ今日何時、何、僕たちより早く入ったんですか。早かったです。県庁が開いたと同時に入りました。うわーすごいやる気で、はい、じゃそれだけ自信のある、はい、じゃあもう、連れてきてるというか来ていただいてるので。あ、本当ですか。呼んでいいですか。もういらっしゃってるんですか。もう来てますよ。来てます。あ、じゃあお願いします。はい、はい、それではですね、登場してもらいましょう。この方です、どうぞ。酔っぱりってなくてもチャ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 クククシャー、この曲の俺が乗っ取ってやったぜ、イエーイ。いた、何すんだよ。本当に呼んでないんだけど。え、本当に呼んでない。俺は時空戦士イバライガーをちゃんと事前に呼んであるの。うるせえ、そんなの関係ねえ。この曲は俺が乗っ取ったんだよ。ダメだよ、そんな。もうちょっとイバライガー、イバライガー、そこまでだジャック、貴様の好きにはさせんぞ。とはふっ、時空戦士イバライガー、ふっ、イバライガー、こいつがね、数少ない僕の仕事を奪おうとするんだ。どうにかしてやろう。ジャック、そんなことはこの私が許さないぞ。うるせえ、お前に関係ねえだろ。お前をやっつけてやる。くしゃーくしゃーふっ、とはうわあ、ありがとう、イバライガー、助かりました。何、どうってことないさ。そういうことでですね、はい、ちゃんと連れてきましたよ。私がつくばで一番かっこいいと思っている時空戦士イバライガーさんです。みんなこんにちは。あの、改めて自己紹介をしていただいてもよろしいでしょうか。いや、みんな、私は時空戦士イバライガー。さっきやっつけたジャークから地球の平和を守るため日々戦っている。今日は小林イモライガーや合ってますよ、小林で合ってますよ。小林くんだったね、はい、小林くんに呼ばれて、はいはい、今日はこちらに遊びに来ているんだ、はい、そういうことでですね、あの今日はここからあの30分番組なんですけども、一緒にやっていただいてよろしい、うん、あ、大丈夫だ、はい、はい、そういうことでですね、本日はイバライガーさんとですね、小林さんでお送りしたいと思います。よろしくお願いします。みんなよろしく。ニュースです。最初のコーナーは茨城県内で起こったさまざまな出来事をお伝えする、ニュースのコーナーです。それではね、イバライガーさんにまずは最初のニュースを読んでいただきたいと思います。最初はこちらのニュースです。茨城っ子郷土検定県大会開催。中学生が歴史や地理、産業など茨城県にまつわる知識を競い合う茨城っ子郷土検定県大会が2月13日に開かれました。県大会の予選となる市町村大会には県内の国公私立236校の中学2年生約2万6000人が参加。県大会は各市町村代表である私立44校と国県私立の代表1校が出場し、優勝を目指しました。決勝戦には結城市立結城東中学校と龍ヶ崎市立中根台中学校、筑波市立竹園東中学校が進出し、竹園東中学校が優勝を決めました。イバライガーさん、はい、このような大会が開催されることについてどう思われますか。そうですね、自分たちの地域のことを続いてはこちらのニュースです。あ、はい、アンコウ奉納包丁式開催です。大洗の冬の名物アンコウに食材としての感謝を捧げるアンコウ奉納包丁式が2月14日に
大洗磯崎神社で開かれました。包丁式は右手に包丁刀、左手にまな箸を持ち、手を触れずに食材をさばく儀式となっています。さばいたあんこうは感謝の念を込めて大洗磯崎神社に奉納されました。小林くん、はい、小林くんは、はい、あんこうは食べたことあるのかな。あの先日もですね、ちょうどあんきもいただきまして、うん、非常に美味しく食べることができました。はい、続いてはこちら。あ、茨城川さんですよ。はい、筑波山梅まつり PR です。はい、筑波山梅まつりが2月20日に開幕するのを前に、筑波観光大使らが祭りの魅力を PR しました。筑波山梅まつりは筑波山中腹の梅林で30種約1000本の梅が咲き誇る中、3月21日まで開催されます。見頃は2月下旬から3月上旬とのことです。はい、最後はこちらの話題です。茨城さん、お願いします。はい、ビアスパーク下妻が営業再開です。昨年9月の関東東北豪雨で浸水被害を受けた下妻市の温泉宿泊施設ビアスパーク下妻が2月18日に営業を再開しました。5ヶ月ぶりの営業再開を今かと待ち望んだ来館者が、開館前から 3,40 人列を作ったため、午前10時の予定だった開館を30分早め、午前9時半にオープンしました。ビアスパーク下妻の大里支配人は、これからも皆さんに愛されるような施設を目指し頑張っていきたいと述べました。まあ、ビアスパーク下妻さんは我々もね、イベントで呼んでいただいたり大変お世話になっているところなのでね、本当にたくさんね、人が戻ってきてくれて嬉しいですね。はい、そうだね。はい、以上ニュースのコーナーでした。はい、続いてはイバキラ TV オンデマンド番組のご紹介です。どうぞ。白い涙と
は吹ける。ガッコさん、なんかちゃんと歌詞書いてありますよ。勝手に食べてるのはいいんだけど、炊き込むなって。
ですね。はい、そんなことありません。というわけで、いつこのまま話していくとですね、いつも通りグダグダになっていくのが分かりますので、はい、そうそうタイトルコールをかけたいと思います。はい、それでは、皆様、本日はですね、ホテルレイクビュー2と15周年記念イベントにお越しくださいました。ありがとうございました。それではこれから、きよしとこの夜、ガールズ&パンサーのもっと楽しくなる、また見たくなる、劇場版公開記念ディナー&スペシャルトークショーを開催いたします。よろしくお願いします。週刊イバスタ。続きましてお知らせです。どうぞ。皆様こんにちは。私たちは2016年水戸の梅大使です。秋葉智代と申します。益子あゆみと申します。岩竹ゆかりと申します。奥寺幸恵と申します。石川愛と申します。小野瀬咲子と申します。佐々木千佳子と申します。伊勢光と申します。尾崎真理子と申します。森田咲と申します。どうぞよろしくお願いいたします。それでは第120回記念水戸の梅まつりについてご案内させていただきます。水戸の梅まつりは2月20日から3月31日まで日本遺産に認定されました水戸市の偕楽園と弘道館を会場として開催します。偕楽園は金沢の兼六園、岡山の後楽園と並び日本三名園の一つに数えられ、園内には約100品種3000本の梅が植えられています。水戸藩の藩校弘道館には約60品種800本の梅が咲き誇ります。水戸の梅まつりでは野立茶会、太鼓の演奏、舞の披露などの風流な行事が土曜日曜日を中心に開催されます。また週末だけでなく平日にも水戸黄門様と私たち水戸の梅大使との記念撮影やボランティアガイド歴史アドバイザー水戸による無料観光案内も実施してお客様のおもてなしを行います。次に第4回全国梅酒祭り in 水戸が偕楽園のすぐお隣常盤神社で開催されます。この機会にご自分のお気に入りの梅酒を見つけていただければと思います。皆様ぜひ水戸の梅祭りへお越しください。続いては茨城県内各地で開催されるイベント情報をご紹介します。最初に紹介する、あーちょっと何しに来たの。いや、うん、俺もちょっとさ、うん、ニュースとか読ませてよ。いやその前にあの影薄くなってるよ。え本当に緑色だからあのほらガチャピン状態。あー俺消えちゃってるの？マジで？やべえ。まいろいろじゃあまた後で呼ぶから。あ、呼ぶからちょっと分かった。お願いね。じゃあね。あのね、せっかく前に来たのに色がね被っちゃいましたね。そうだね。はい、それでは。そうですね。冷静ですね。ガライガさんね。はい、それでは最初に紹介するイベントはこちらです。つるしびな祭り。場所は中市。一ノ関ため池浸水公園。開催日は2月27日土曜日午前9時から午前4時半まで。第8回目となる中のひな祭りがパワーアップして今年も開催。児童によるよさこいソーラン、猿回し、特産物の模擬店など魅力的なイベントが盛りだくさん。ご当地キャラクターの中室ちゃんも登場します。参加費は無料、ぜひふるってお越しください。次のイベントはこちら、百段階段でひな祭り。場所は醍醐町十二小神社。開催日は
2月28日日曜日午前9時から午後3時まで、十二所神社の参道にある通称百段階段に一段一段飾り付けられたひな人形はまさに絶景です。イベント当日は来場者に甘酒やひなあられの無料配布のほか、大子町の特産品を集めた物産展も開催されます。また午後1時より大子町元町通りで昔ながらの花嫁行列も行われます。この機会に訪れてみてはいかがでしょう。はい、最後のイベントはこちら。じゃあそれじゃ最後のイベントはジャーク行ってみようか。第12回土浦のひな祭り、場所は土浦町角蔵大徳野村ほか周辺商店街など、開催期間はすでに始まっていますが、2月4日の土曜日から3月3日の木曜日までです。メイン会場の土浦町角蔵では、土浦の商家に伝わる明治時代などのひな人形の展示、手作り吊るしひなやちりめん細工の作品展、他にも霞人形や創作ひななども展示し、江戸末期の蔵と調和した和の空間を醸し出します。また周辺商店街でもさまざまなひな人形、ひな飾りが展示されます。開催期間も残りわずかとなってますので、この機会にぜひお越しください。ここで挙げた以外にも、茨城県では今週末もたくさんのイベントが開催されております。この週末ぜひお出かけしてみてはいかがでしょうか。はい、以上イベント情報のコーナーでした。はい、ということでですね、エンディングなんですけれども、はい、なんとですね、3人でやってきた2月の MC もね、はい、今日が最終回。お前別に今日初めてでしょ。うん、楽しかった、ね、今日も最後ということでね、イバライガーさんとジャークさんにね、ジャークさん呼んでないけど、まあ、来ていただいてお送りすることができたのかなと思います。ですね、茨城さん今日初めてニュースを読まれたんですけれども、はい、なんかちょっと今仕草があったんですけども、今日のニュースを読んだ感想を、それではですね、茨城がブラックさんっぽくやってもらっていいですか。茨城がブラックっぽく。はい、いけます。分かった。いけます。あ、もう格好してますね。じゃあもう一回聞こうか。ね、もう一回聞きますね。はい、じゃあ茨城がブラックさん。なんだ。今日のニュースを読んだ感想をお聞かせください。そうだな、まあ初めてにしてはなかなかうまくできたんじゃないか。すごいですね、まるで色が違うだけみたいですね。はい、じゃあ茨城さんの今後の活動、はい、活動とか告知、ごめんごめん、告知などあったらね、よろしくお願いします。今後の出場予定として、はいはい、今月末、はい、そして来月と、うん、私たちの出場予定は県外での茨城県 PR が中心となります。はい、2月28日、うん、栃木県の宇都宮市のベルモールで1対1回目、うん、2回目は3月6日日曜日、埼玉県羽生市のイオンモール羽生、うん、第3回目は3月13日日曜日、群馬県伊勢崎市のスマーク伊勢崎で開催される。その他の予定はイバライガー公式ホームページを見てくれ。はい、ありがとうございます。はい、バスター、初回バスター、
来月のね MC もう決まっております。おう、来月は一体誰なんだい。あのイバライガーさんもお友達だと思うんですけども、うん、あの上層市の石毛の赤プルちゃん。なんで石毛だけでこうなったんですか。赤プルです、ね、そうなんだね、うん、あの ありがとうございます。 Facebook にこの僕がイバスタをやってるっていうのが、うん、わーすごいってすぐ来て、はい、私も出たい、そのままなりました。そうね、スムーズにね、赤プルさんに頑張っていただきたいと思います。はい、はい、ここでですね再配信とアーカイブのお知らせです。この番組は毎週水曜更新の配信ですが、再配信もしています。配信スケジュールがこちらです。はい、アーカイブもございますので、また見てみたいという、ね、方はぜひ見てみてください。いやー、一番最後が緊張した今週が。マーゴンさん、はい、すごかったですね今回。すごかった、最終回にしてね。岩内川さんがびっくりしました。びっくりしました、うん、マーゴンさんちょっと緊張してたよね。はい、今回 何されてたんですか。今回座ってました。なんだろう、今回ね、あの岩内川さんに来てくださいっていう段取り組むまでが仕事だったのかなっていう。そうですね、それが全てだったんじゃないか。そこでもう使い果たしたから、はい、もう今日は残りかせて。いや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 、もうマーゴンさんあっての2月だったと思います。いや、マーゴンさんあっての僕メイン MC だったんで。そうですね、はい、まあ、じゃあマーゴンさんがいてこその。違う、だから僕はメインだったんですよ。メインメインとして ね、たくさん頑張っていただきました。本当にありがとうございました。ありがとうございます、ね、よかった。マーゴンさんの先輩からね、じきじきにこちらに電話が来る。面白かったぞと、はい、TS さんですね。いろんな方から反響いただきまして、はい、本当にありがとうございました。ありがとうございます。マーゴンさん、はい、今月、はい、マーゴンさんの感想はどうですか。マーゴンさん感想ですか、はい、そうですね、どんどん緊張していった感じですね。普通ならば慣れていくんですけどね。慣れていくんですけど、はい、先週に至ってはあんま目覚まさない状態で終わってたんです。眠ったままの会が、眠ったままで家帰ってからこう目覚めたり。いえいえ、そんなことはございません。ありがとうございました。ありがとうございました。今の方もね、ありがとうございました、ね、ありがとうございました。はい、じゃあそれではいいかな、もうねお別れしちゃってね、はい、来週もねまた赤プリちゃんがね出ますんで見てください。それではね、イバライガーたちにまた会える魔法の言葉、はい、イバイバイでお別れしたいと思います。それでは皆さんまたお会いしましょう。イバイバーイ。イバイバイ。I'm a fighter.